桐生の兄貴、こいつが辰川ですわ。こんな奴と遥かが。わしにも信じられん話ですわ。じゃが清美さんの話を考えるとやっぱり。なんでだよ、遥かちゃんがよりによって辰川なんかと。あいつが春人の父親なのかよ。なんか俺もう春人のおむつ変えられねえわ、気分的に。なんでじゃ。それでもあの遥かちゃんの子に変わりはなかろうが。じゃあこれから春人のおむつ替えは田頭がやるってことで。なんでそうなるんじゃ。遥かちゃんはわしらの天使で、確かに春人はその赤ん坊じゃ。じゃけど、雄太の言いたいことも分かる気するわ。でしょ？やめえ、バカタレども。男と女ちゅうのは理屈じゃないんじゃ。のう、キヨちゃん。あ。お邪魔しますよ、四代目。ソネア。お、踊れ！何しに来よったんじゃ！関係どぶち殺してるぞ。南雲くんやめて。じゃけど、キヨちゃん。キヨミ、少し話せるか。話ならここで。私はもうキリュウさんたちに隠し事して迷惑かけるわけにはいかないから。四代目に。わかったよ。東京に戻る前に一言詫びときたかっただけだ。騒がせて悪かったってな。それだけだからよ。あ、ねえ、あの子は元気なの？元気だよ。ますますお前に似てきた。会いたきゃいつでも帰ってこい。子供もおるんか。桐生さん。うん。改めてだけど、遥かちゃんのことずっと隠しててごめんなさい。もう信用なくしちゃったよね、私。いや、あんたが謝る必要なんかない。長いこと遥かの面倒を見てくれたんだろう。俺があいつに代わって礼を言う立場だ。そうだ。ねえ、キリュウの兄貴、そういや遥かちゃんはどうしてるんすか？なんで春人のそばに遥かちゃんがいないんすか？おお、そうじゃ。わしら遥かちゃんを知らんふりしとったけ、今までずっと聞けんかったけど。どうしたんじゃ、キリュウの兄貴。遥かちゃん元気でおるんじゃろう。あいつはカムロ町で事故にあった。ひき逃げした犯人は今も捕まってない。え？ほんの何日か前のことだ。命は助かったが何も話せる状態じゃない。医者にもいつ目が覚めるか分からねえらしい。なんじゃと。あいつがその事故に遭った時、ハルトも一緒だった。俺もハルカが子供を産んでいたことをその時まで知らずにいたんだ。そんな。わからねえことは山ほどある。だがまずわからなかったのは、なんで事故に遭った時遥かがカムロ町にいたのかってことだった。3年前沖縄を出たあいつがこの町で過ごしていたのは分かった。問題は遥かがここから姿を消した後、なんでカムロ町に向かわなきゃいけなかったのかってことだ。普通に考えたらカムロ町に行った辰川と落ち合うためいうことかの。そういや辰川が組抜けたのって
はるかちゃんがいなくなってから結構すぐだったよな。ほんじゃ達川に聞けば全部わかるっちゅうことか。達川はカムロ町でホストをやってるんだったな。それだけわかってりゃ探し終わる。桐生の兄貴、それじゃこれからカムロ町へ。ああ、ただカムロ町は今東条会と中国マフィアが抗争の真っ最中でな。ハルトを連れて行くには危険すぎる。ママ、悪いがまたハルトのことを頼めるか。え？私でいいの？もちろんだ。あんた以上に安心してハルトを託せる相手はいない。ありがとう、キリュウさん。さ、ハルト。明日カムロ町に行くが、なるべく早く帰ってくる。今度は達川を連れてな。うん。キリュウの兄貴、カムロ町、俺も行きますよ。ん？俺は達川を許せねえんです。あの野郎、いつの間にか遥ちゃんに手出してたのか。とにかく俺はあいつをむちゃくちゃにぶん殴ってやらねえと気が済まねえ。分かった、わしも行く。頭が、なんでじゃ。このままここにいんのが辛いんだろう、多分な。失恋のショックっちゅうことか。あの、じゃあ私もう行きますから。たまには男さんにやろうとつるんでカムロ町を歩き回るのもいいか。キリュウの兄貴、うちの頭のこといろいろ頼みます。頭がはめ外して揉め事を起こすのが容易に想像できますわ。達川の野郎、絶対許さねえ。見つけたら二度と立てねえようにしてやる。よっしゃ、わしも明日に備えて支度するか。兄貴、カムロ町着いたらまずはパーッと遊びましょうや。やっぱり達川のやつ、送ったメッセージ全然読んでませんわ。カムロ町行ってすぐに見つかるとええんですが。キリュウの兄貴、明日兄貴のアパートに迎えに行きますから、そっからカムロ町にご一緒しますんで。ああ、わかった。
時間食っちまった。ジョーカー、さっき遠くから桐生さんを見かけたもんでさ、もしかしてそこの水軍アパートが桐生さんの屋さなの？まあな。それよりお前、のんきに街を歩いてて平気なのか？別にのんきにってわけじゃないんだけど、桐生さんの方こそ問題ない？ああ、だがしばらくカムロ町に行くことになった。え？明日からな。しばらく尾道を開ける。いや、でもカムロ町ってジャスティスのホームなんだけど。ジャスティスとは別件だ。俺の方もいろいろ訳ありなんでな。そうか、それなら。どうかしたか？いや、桐生さんがカムロ町に行くってんならちょっと思いついたよ。ん？まあ、とにかくマサオたちにも桐生さんの事情は伝えとけよ。それじゃ。ここがカムロ町。マジで達川のやつ、こんな都会でホストやってんのか。ユダ、お前東京来るどころか広島出んのも初めてじゃろが。わしらに恥かかせんようビシッとせえよ。田舎もんじゃ言って舐められたらいけんど。おい、街中でタバコはダメだ。は？今時は東京のどこ行っても歩きタバコはできなくなってるんでな。そうなんですかよ。俺らに恥かかせないでくださいよ、頭。クソガキが。なら達川を探す前に一服するか。近くにアルプスって喫茶店がある。わざわざ喫茶店でタバコですかい？せっかく天下のカムロ町に来たんじゃけ、女と酒やれる店でも行きましょうや。何言ってんすか頭、遊びに来たんじゃねえんだから。わしらの地元にあがな女おるか？頭、ジロジロ見すぎですって。やっぱり都会は違いますな。仲良くなってた人いたよな。
そこのお嬢ちゃんたち、今からおじさんと遊ばない？何このおっさん、ちょっとうざいんだけど。行こう。おい、ちょっと待てって。あっちゃー、ジェイ、東京もは冷たいっちゃう、ほんまじゃな。いや、頭に問題あると思いますけど。全くどこ行っても人だらけじゃの。都会ってこんなもんじゃないですか。しかしこんなら何しにここに来とるんじゃ。無視しときましょう。おい、てめえら、調子こいてんじゃねえぞ。どこの者だ。ああ、わしら広瀬一家注文じゃ。舐めとったらぶち殺すで。頭、ダメですって。今はそれどこじゃないですよ。踊れら、顔覚えたけど。覚えとれよ。早く田舎に帰りなよ、おっさん。着いたぞ、ここだ。兄貴、この店ぼったくりと違うんかの。コーヒー一杯1000円じゃ言うとれますけど。しかも税別っすね、頭。金足りますか。この調子で行ったら3日でおけらじゃ。こりゃ頭が楽しみにしてた風俗はお預けっすね。バカだれこの。兄貴の前で余計なこと言わんでええ。そうだ、桐生の兄貴、ちょっとスマホ貸してもらえません？ん？すぐお返ししますんで。おう、ユータ、何しようならバカ高いパフェが溶けるじゃろうが。ちょっと待ってください。あ、これでありましたよ。辰川の近況、ネットに上がってました。この辰川のページ田頭に教えてもらったんすよ。ずいぶん楽しそうにしてやがるな。あの下道が、遥香さんが事故に遭うとるちゅうのに。本当に遥香さんはなんで小川の男と。これいつの写真だ。ページのコメント見る限りじゃ2週間前。最近じゃの。背景に写っとるのは神室町の店かの。さあ、そこまでは分かりませんけど。どうすかね、キリュウの兄貴、見覚えあります？ないな。俺にも無所のブランクがあるんだ。この町は3年も経てば店も随分入れ替わる。なんなら、ユータ、全然役に立たんじゃない。なんでそういう言い方しますかね、頭は。ほいじゃあ兄貴、これからどうしますかいの。手当たり次第ホストクラブ当たって辰川探しますか。いや、古い馴染みがやってる店があるんだな。天下一通りにあるスターダストって店だ。そこのオーナーと店長になら顔が利く。まずはそこに行ってみよう。スターダスト、この町一番のホストクラブだ。辰川が本当にこの町でホストになったんなら何か情報が手に入ると思う。
兄貴、ちょっと待ってつかさい。ユータのやつが。ん？すみません、俺。ちょっとコンビニ行ってきます。あれはパフェで腹壊したんじゃ。浮かれてなれんもん食うけ、そうなるんじゃ。コンビニのトイレ、借りに行ったってことか。しゃあない。わしらも行きましょう。店の中で待っとりゃええでしょう。おい、頼むって、もう漏れそうなんだよ。うちは店にトイレないんですよ。嘘つけ！あんたらだって、店のトイレ使うんだろ。お客様にお貸しできるトイレはちょっと防犯上の理由ですから。じゃあこんな店の中でうんこ漏らせってのか。ああ、それなら早く店から出てってもらわないと。いいから貸せよ、バカ野郎。キリュウの兄貴、あいつのことはええですけ、ここで笑って見とりましょう。面倒見のいい頭だな、あんたも。じゃけど東京のコンビニっちゅうのはトイレも貸してくれんのじゃの。冷たいもんじゃ。ん？あ、兄貴、これちょっと見てつかさい。ん？東条会の六代目が無所に入るって書いておりますわ。何？拘束棄却。これから無所に入れられるってことか。どうしますか。こん方たち兄貴の仲間なんじゃろ。どうせも何も、俺はもう東条会の人間じゃねえんだ。じゃけど東条会のトップが無所行ってしもうたら、あの染谷っちゅうんが余計力つけるんじゃ。どうしたら兄貴、あいつまたキヨちゃんさらいに来るんで。何しても俺はもう東条会の中のことに口出す立場じゃねえ。もういい加減にしてください。警察呼びますよ。くそ、分かった、もういい。あんたには頼まねえよ。気流の兄貴、頼ます。どこかトイレのあるとこに。ああ、スターダストはこの店出てすぐだ。そこで借りればいい。なんすかそれ、もっと早く行ってくださいよ。分かりました、じゃあ俺ちょっと先に行きますんで。あのバカタレ、兄貴に礼の一つも言えんのか。恥かかせよって。トイレに間に合えばいいがな。ほんじゃ、わしらも行きますか。ああ。男が入ってくる店じゃねえんだよ。二度と来るんじゃねえぞ、ボラ。トイレ貸してくれるくらいいいじゃねえか。おい。ああ？俺は桐生ってもんだ。オーナーの和樹か店長の優也、どっちか呼んでもらえねえか。古い馴染みなんだが。和樹？ユーヤ、うちにそんな奴はいねえな。何？いいからとっとと消えろや、おっさん。店の前でうろちょろしてんじゃねえぞ。兄貴、どういうことですか、イロ。さあな。今のホストにもう一度聞いてみるか。あの、キリュウさんですよね。ん？お前は？わかりませんか。まあ少し変わりましたがね、俺も。これでどうです？お前、ユウヤか。ユウヤ？そういやさっき兄貴、店長のユウヤを呼べって。ええ。スターダストの店長でした。今は見ての通りのリーマンですけどね。お前、スターダスト辞めたのか。でもならなんでこんなところに。キリュウの兄貴。お、
ああ大丈夫か、ユータ。トイレを早く。マジで東京もんって何なんすか。トイレくらいいくらでも貸してくれりゃいいじゃないですかねえ。本当に漏らしとらんのか。ちびっとひっとるんじゃなんか。ええ、そう思っててもらってて結構っすよ。ゆうや、二人は広島の組の人間でな、いろいろ世話になってる。ええ、それよりさっきの遥ちゃんの話ですけど、本当に子供を産んでたんですか。ああ、そうだろうな。その赤ん坊の父親ってのがこいつらしいんだ。カムロ町でホストになったらしくてな。名前は立川。スターダストでお前らに聞けば何か分かると思ったんだが、見覚えは。見覚えありますね。本当っすか。俺が店辞める前は確かにスターダストにいました。おお、さすが兄貴じゃ。いきなり見つけてもうたの。ただ今も働いているかは分かりません。スターダストは前とはだいぶ変わりましたから。俺が辞めたのはともかく、和樹さんももうあの店のオーナーじゃなくなってるんです。和樹さんってのも桐生の兄貴のお知り合いで。はあ、もう随分会ってないかな。和樹にも優也にも俺はカムロ町で何かあるたびに世話になってた。スターダストに何があったんだ優也。あの店はお前らがいてこその場所だったはずだ。正直な話、ホストクラブもキャバクラもこの町の風俗自体マンネリで客足が鈍り始めてました。そこに来て東上界と中国マフィアの抗争です。和樹さんも俺もいろいろ頑張ったんですけどね、赤字経営が続いてました。ところが今年の初め頃です。どういうわけか韓国の連中が急に金を持つようになって、その札開きってカムロ町中のめぼしい店根こそぎ買収してきたんです。スターダストも結局その勢いに飲まれる形で。韓国人がスターダストを買い取ったのか。ええ、しかもその時は知らなかったんですけど、その韓国人たちの裏の顔はジンゴン派でした。何？なんじゃ？ジンゴン派っちゅうのは。韓国のマフィアだ。昔いろいろあって今も俺を恨んでいるらしい。ただほとんど潰れて、もう俺を直接知ってるようなもんはいねえはずなんだがな。桐生の兄貴、韓国の連中ともやり合ってたんすか。すげえ。確かに今のジンゴン派には若いやつが多いようでした。スターダストを買ったやつも多分幹部でしたけど、まだ20代です。立川のやつ、総側な店でホストなど続けられるんかの。もうやめとるんじゃないんかの。もしそうだとしても、あの店に立川を追う手がかりがあるはずだ。ジンゴン派がいようが、スターダストに乗り込む価値はある。相変わらずなんですね、桐生さんは。ん？俺は今ホスト時代の客のコネ使って小さな会社の営業職やってます。慣れない仕事で一からやり直しですけど、元ホストがこの年で職にありつけただけでもマシですかね。だから今日スターダストの前で桐生さん見かけたのもたまたまだったんすよ。和樹はどうしてるんだ。あの人は
今スターダストを買い戻す算段つけようとしてます。ただそうは言っても今のカムロ町の構想が終わらねえ限りは動かないでしょうけど。ふん、そうか。お前カズキが店を買い戻したらまたスターダストに戻る気なんだな。そんなの当たり前じゃないっすか。カズキさんの片腕になれる男なんて俺以外にいませんから。ならお前がさっき言ったセリフそっくり返すぜ。俺の言ったセリフ？お前も相変わらずだってことさ。いや。おい、あいつ。さっきホストクラブでユータを追い出しとったやつじゃ。いやあ、結構ですね、焼肉。うまそうな匂いだ。この店のはまた格別でしょう。お楽しみのところ失礼します。私スターダストのオーナーをやっております、ハン・ジュンギと申しまして。聞けばせっかく店までお越しいただいたお客様を。このバカが追い返してしまったと聞きましたね。なんじゃこれ。つきましては埋め合わせをさせていただけませんか。桐生一馬さん。先日カムロ町にいらしてたと聞いていましたが、本当にこうやってお会いできるとは光栄です。ぜひこれからスターダストまでお運び願います。店を挙げておもてなしさせていただきたい。ずいぶん強引な野郎だな。あんたとは初対面だが。私はあなたの熱烈なファンだったものですから。いけませんか。望むところだ。こっちもお前らに聞きたいことがあるんだな。ほう。おう、そうじゃ。踊れるの店に立川ユンがおるじゃろうが。わしらはそいつに用があるんじゃ。なんであれ構いませんよ。では私の招待を受けていただけるということでよろしいですね。ああ、すぐに行く。スターダストで待っててもらおうか。感謝します。では後ほどお待ちしておりますので。キリュウさん、さっきのあいつ人言派です。スターダストを買い取ったのもあいつで。ああ。本当に奴の誘いに乗るんすか。今の人言派はカムロ町の構想に割って入ろうかって勢いなんです。東上界と中国マフィアの構想を陰で煽ってるって噂もあるくらいで、昔潰れかけた頃とはもう別物なんですよ。危険は承知の上だ。それでも俺たちはハルトの父親を見つけなきゃならねえ。やっぱり止めるだけ無駄なんですね。本当に相変わらずだ。久々に会えてよかった。またな、ユウヤ。ええ、お気をつけて、キリュウさん。
저놈이다키리다같이있는놈들은또누구지그딴거신경안써다죽어라어아니기あんならわしらに言おうみたいじゃん韓国語で叫んでるみたいですけどじゃあもしかしてあいつら人言派だなけどわしら反純義っちゅうのから招待されとったんじゃまだ俺を恨んでる連中もいるってことか今の人言派も一枚岩じゃねえだしつめえじゃない聞けかまってる暇はねえ行くぞ誰かしゃべった君だマジか誰か兄貴半純義には後で文句言わねえとなチョウユンはおもろい町じゃのう兄貴喧嘩相手が山ほどおる頭行ってるそばからまた来てますよ今頃半純義が待ちくたべれてるな桐生の兄貴あとはわしらで片付けますわ先にスターダストに行っててつかせわしらはここでお楽しみじゃ桐生の兄貴頭の言う通りです俺らもすぐ追いつきますから本当に大丈夫なんだな達川を探すのが最優先ですから俺らもたまには役に立たねえと東京まで来た意味ないっしょさあ兄貴早う行ってつかさい分かったあんまり遅れるんじゃねえぞへいわしは今最高に乗っとるわおう踊るらもっと仲間呼んでこんかい全然食い足りんじゃろうがキリュウの兄貴ユータ頭がキリュウの兄貴についてろって言うもんで何ようこそおいでくださいましたキリュウさん遠慮はいりませんさあお二人ともどうぞ南雲はどうしてるんだ頭大丈夫っすよ
マジで喧嘩が楽しくて仕方ないみたいです。これで清美さんのことを吹っ切れるんじゃないですかね。そうか。ずいぶんお時間がかかったので心配しましたよ、桐生さん。お前は部下のしつけがなってねえらしいな。ゲストに手荒い歓迎とは恐れ入る。私の部下たちが？それは失礼を。まさかそんなバカはすまいと高をくくっていました。後できっちり叱っておきましょう。それよりいい店でしょ。前のオーナーはセンスがいい。ただまあ何年も変わってないようで、今じゃちょっと刺激が足りない。客がいねえとこ見ると、せっかく買い取った店もあまりうまくいってねえようだな。これは手厳しい。ですがここはあくまでも表の顔でしてね、一元の客を案内する場所に過ぎません。貪欲な女性客を引きつけるのは常に裏側に潜む危険な香りなのです。そして我々はこの店をカムロ町で巻き返す第一歩としての拠点と考えています。我々？あなたはもう私の正体にはお気づきなんでしょう。人言派ってことか。ええ、うちの人間には確かに桐生さんを恨んでいる人間もいます。あなたのおかげで人言派はほとんど壊滅させられたとね。ですがそう考える者たちは今まさに生まれ変わろうとしている人言派にとって害悪です。私に言わせれば、昔朝鮮に攻め込んできた秀吉もあなたも大して印象は変わりません。堂島の竜が恩敵だったのは過去の話。私に限ってはもうあなたのことは水に流しています。だったら俺に何の用だ。あなたとお近づきになって古い意識を捨てられない部下たちに私の力を示したいんですよ。どういう意味だ。その前に桐生さんにはぜひこの店の裏側をご覧いただきたい。全てはそこで。ご案内しますよ。桐生の兄貴、大丈夫なんですか。あいつらが俺らをやる気ならもうやってる。そういうもんすか。それにもし達川がこの店にいるなら、あの階段の奥なんじゃねえか。確かに。ホストクラブってやつなんすか。下品な世界でしょう。でもこれが前のスターダストに足りなかった刺激です。ここは人呼んで東京新天地。言い訳するわけじゃありませんが、私も上のフロアの方が好みです。ただ単純に客が好きなのはこちらの世界なんですよ。男の体というダイレクトな欲望を満たしたがっている女性たちは私が思っていた以上に多い。カムロ町に初めて来た時、私は思いました。この国の欲望は抑えつけられすぎている。ホストクラブにキャバクラ、どちらもこの町の二大風俗産業です。しかしそのどちらもが来店している客の本当の欲望から程遠い位置に存在している。キャバクラに通う男は女と飲みたいだけじゃない、疑似恋愛がしたいはずだが、そこには高い壁が用意されている。ホストクラブも同じです。
客の女たちは若い男の若い肉体を求めているはず。だから私は日本独自の品というものを省き、素直にその欲求に応えられるようサービスを改革したんですよ。もう十分分かった。だがあいにく俺には興味がねえ。それでもあなたは帰るわけにはいかないんでしょ。辰川というものをお探しでしたね。そうだ、辰川はここにいるんだろうな。どいつだ。残念ながら辰川はもうこの店にはいません。それでも彼を探す手がかりはご提供できます。ただしその前に、あなた方には我々の余興にお付き合いいただきたいのです。タスカーの情報はただじゃないってわけか。飲み込みが早くて助かります。兄貴、どういうことなんです？あのリングはホスト同士を殴り合わせるショーの舞台でしてね。普段は客がひいきにしているホストを指名してリングに立たせています。レディーたちにとって可愛がっているホストが血を流し合う姿には他では得られない興奮があるのだとか。なんだそりゃ。ただし本日のメインイベントは堂島の竜とこの私のデスマッチ。ご安心を。もちろん1対1の勝負です。受けていただけますか？俺も安く見られたもんだな。こんなところで見せ物になる気はない。帰るぞユータ。わざわざ相手の土俵に上がることはない。よう、あのリングであんたを倒せば辰川の情報を聞かせてくれるのか？ええ、お約束します。そうか、だったら俺が相手してやるよ。君が？ユータ、どういうつもりだ？兄貴、断る理由なんかないじゃないですか。こいつのムカつくホスト顔を殴れる上に辰川の情報まで手に入るんすから。俺がカムロ町に来たのは辰川を見つけ出して半殺しにしてやりてえからです。あいつはみんなが大事にしてた遥ちゃんを傷物にしやがった。それを考えると腹渡煮えくり返ってどうにも収まんねえ。だから俺は辰川を追う情報が手に入んならいくらでも見せ物になってやりますよ。お前いいでしょう。堂島の竜をリングにお招きできないのは残念ですが、君も可愛い顔している。客が喜びます。お集まりのレディーにお知らせします。今宵もまた皆様に屈強な男たちの血を持っておもてなしさせていただきます。当店自慢の流血の宴がそのお時間となりました。本日のシェフはこの私、スターダストオーナーのアン・ジュンリが務めさせていただきます。心配しないでくださいよ兄貴。結局のところ
正面切って怠慢張ろうって言われてるだけじゃないですか。広島ヤクザをなめんでください。お名前をまだ伺っていませんでしたね。陽明連合会広瀬一家若衆宇佐美優太。感謝します。宇佐美さん、あなたには堂島の竜を釣るための餌になっていただきます。あんまり人のこと舐めてっと痛い目見るよ。なるほど、では期待していますよ。さあロングを。なかなかいいよ、ユータカ。これで君も桐生の兄貴に顔が立つでしょ。終わったつもりはありませんよ。ユータはもう十分務めを果たした。どれだけお前にいたぶられようが最後まで前を向いたまま倒れた。こいつはこいつなりの強さってのを証明したはずだ。俺が相手になってやる。お前の狙いは俺だろう。なるほど、ではメインイベントに移りましょうか。お勤めご苦労様。堂島の竜をひざまずかせることで私は神軍派に過去の遺恨を忘れさせることができます。我々は新たな時代に向けて生まれ変わらなければなりませんから。お前にこの俺を倒せればの話だがな。おいはあなたほどの男の目をも曇らせる。時代は移り変わります。もう桐生一馬の時代は終わったんですよ。あなたに引導を渡す栄誉に私は今胸が躍っています。何とでも言え。約束は忘れるな、半純義。達川の情報ですね。もちろんです。私はヤクザとは違います。スポーツマンシップにのっとるのが好きなたちでしてね。この戦いが進めば知っていることは全部お話ししましょう。ですから手加減はしないでくださいよ。
な心配はしなくていい。ドンゴ、今この場にいる者は全員ここで竜の伝説を弔うのだ。私に恥をかかせる気か。ユタクを話しなさい。ナイフなど無用だ。お前らは何をしている。拍手で勝者を称えるのだ。キリュウカズマを、このハン・ジュンギを倒した堂島の竜を。素晴らしい。そして何より美しい。ジングオン派の古い人間たちがあなたにこだわり続ける理由がよく分かりましたよ、キリュウさん。それがお前のスポーツマンシップってやつか。男として美しくありたいだけです。それを貫く姿こそが私にとっての戦いであり勝利であると固く信じています。あなたに敬意を。ご心配なく、約束は守ります。怪我は痛むかな、ユータ君。あんたこそ桐生の兄貴にやられたんだろう。お互い様だ。恨みがましい目をするな、君は。喧嘩といってもフェアに徹したつもりだがね。それは君にも伝わっているはずだ。さあ、戦いは終わったんだ。握手をしよう。調子狂うな、クソ。達川の写真だ。お前の言う達川もこいつのことだな。間違いないか。ええ、我々がスターダストのオーナーになって間もなく辞めましたが。達川は今どこにいる。その前に
なぜ彼をお探しで？あんな小物とあなたにどういう接点があったのですか？お前らには関係ないことだ。確かにその通りです。ただあなたの動向を我々も全く知らないわけじゃありません。お互い腹を探り合ったまま踏み込まないんじゃ美しくないとは思いませんか？例えば数日前、沢村遥という女性が不幸にも事故に遭われた。もちろんその方が桐生さんにとってどういう人なのかも我々は知っているつもりです。今あなたが興味を持って動いていることはその関連に尽きるでしょう。となると辰川君も沢村遥さんの事故に関わっていると？余計なことを喋るつもりはない。それとも辰川は今もお前にとって元従業員以上のつながりがあるのか？つながりはありませんが、辰川君はなかなか面白い男でしてね。どうやら彼は本気でホストをするためにカムロ町に来たわけではないらしい。辰川がスターダストでホストをしていたのはある種の目くらましだったと私は考えています。目くらまし？辰川はスターダストを辞めるとすぐにアジア街に出入りするようになりました。彼が中国語を話せるのはご存知でしたか？何？間違いないです、キリュウの兄貴。辰川は中国語ができます。俺や田頭にも教えられるくらいで。ほう、君も中国語がわかるのか。大方可愛い中国娘でも口説こうとしたんだろう。そう、それがなんだよ。外国語を覚えるにはそういうきっかけが一番ですから。辰川君は店を辞めた後その中国語を生かしてアジア街のマフィア西洋界のお抱えの情報屋になったのです。むしろ彼は初めからその情報屋になるつもりでカムロ町に来た節がある。それじゃ辰川は尾道にいた頃から中国マフィアとつながっていたってことか？で、その中国人とのつながりを隠すためにカムロ町のホストになった。ユータ、辰川はそんなことをするような男だったのか？ガキの頃から知ってるんだろう。そうなんすけど、なんかちょっと想像できないっす。キリュウさん、なぜ辰川をお探しなのか訳を話してはもらえませんか？私としては大いに興味があるのですが。そこまで話す義理はね。辰川の情報はさっき俺たちがリングに上がった時点で聞かせてもらう約束だ。ごもっともです。確かにそういうお約束でした。いいでしょう。私は辰川君がねぐらにしている場所を知っています。どこだ？カムロ町の中ですよ。占領通りから脇道に入ったところに大岡ビルというのがありましてね。そのビルの2階に時々中国の女を連れ込んでいるようです。わかった、それだけわかりゃ十分だ。あ、兄貴、お会いできて光栄でした。キリュウさん、神言派が東上界と中国マフィアの構想を陰で煽っているなんて話を聞いたが。彼らが潰し合ってくれれば確かに我々にもカムロ町の取り分はできるでしょうね。ですが陰で構想を煽ってるなんてのは言いがかりです。とでも言っておきましょう。そうか、邪魔したな。またいつでもおいでください。歓迎しますよ、キリュウさん。
桐生の兄貴、早速達川の餌に行きますか。あれ、どうかしました。達川のねぐらは占領通りの脇って言ってたな。遥かが引き逃げされたのも占領通りのそばだった。多分事故現場からすぐ目と鼻の先だ。偶然にしちゃできすぎている。え、達川に話を聞かねうちはまだ何も分からねえ。だがもし奴が遥の事故に関わってたとしたら、俺は自分を抑えられる自信がない。ハルトの父親だろうが、お前の古いダチだろうがな。分かってます、俺も同じ気持ちですよ兄貴。俺、南雲の頭を呼んできます。この後、例の大岡ビルの前で待ち合わせでいいですか。はあ、俺らが行くまで踏み込まないでくださいよ。タツカーに逃げられねえように人手がいた方がいいですから。それじゃあ。しばらく寝てろ。時間食っちまった。キリュウの兄貴、こっちです。さすが兄貴ですの。カムロ町に入ったその日にタツカの餌つかむっちゅんはやっぱりカムロ町に詳しい兄貴ならではじゃ。わしらだけじゃこうはいかんかったですわ。お前もよく無事だったな、ナグモ。人言派の連中相手に大したもんだ。あの頭、さっき俺と会うまでずっと韓国人とやり合ってたとか言ってましたよね。あ？でもなんか頭の体から石鹸みてえないい匂いがプンプンするんですけど。お？ああ、まあ実を言うとユータを先行かせた後、すぐに人言派の連中もおらんようになってな。で、わしもスターダストに行こうと思ったんじゃけど、店の場所がわからんようになってしもて。それで？それで、まあカムロ町の夜の街を歩き回っとったらの。まさかとは思ってましたけど、頭行ってきたんすね、カムロ町の風俗。おお、結果から言うとそうじゃ。マジかよ。わしはのカムロ町の空気っちゅうもんを肌身で感じときたかったんじゃ。けど兄貴、やっぱ東京の女子は下品なまでにええですの。いやー、けしからん。後でわしの行った店紹介しますけ、そがに怖い顔せんでくださいよ。なるほど、半純義の風俗が儲かるわけですね、桐生の兄貴。だな。あ？何言うとるんじゃ。それより達川だ、大岡ビルってのはあれらしい。達川のやつ
屋さんにいればいいんすけど。ビルの2階って話だったな。行きましょう兄貴。わしらのハルカさんに手出したバカタレじゃ。とりあえず痛い目見せとかんと。話はそれからじゃ。どの部屋っすかね。全然人のいる気配がないけど。おいよ、表札でも出とるんかの。そこの部屋はどうだ。おう、ユータ、そここっそり開けてみ。鍵が開いてる。ええから早く入れ。マジかよ。なんでこんな。